こんにちは。今回はホンダから新型フリードの先行発売情報を公開されたので、調査してみました。発売は2024年の6月からのようですが、興味のある方はぜひ見てみてください。それでは行きます。Now loading。まず今日公開された新型フリードについてですけれども、8年ぶりのフルモデルチェンジということで、新型を待ち望んでいた人からすると、非常に嬉しい情報ですね。フリードエアーとフリードクロススターの2種類の新型モデルが存在していて、この画像で言うと、右側がフリードエア左側がフリードクロススターのようです。新型フリードの特徴は、両タイプともに3列シートが設定されているということのようですね。もうそのためか、全長が少し長くなっているようで、フリードエアーのボディサイズは全長 4310mm、全幅 1695mm、全高 1755mm、ホイールベースが 2740mm、全型モデルから 45mm ほど長くなっているようですね。フリードクロススターに関しては全幅が少し大きくなっていて、1720mm のようです。全幅が 1700mm を超えるので、クロススターは3ナンバーになりますね。全幅が少し大きくなっている要因としては、フリードクロススターではホイールアーチトリムがついているので、そのため、全幅は 25mm ほど大きくなってるようですね。このホイールアーチトリムは、外観から無塗装材であることが伺えますが、日差しで色あせやすい点を懸念する人は一定数いるみたいですね。そういう点を考えると、フリードエアーはホイールアンチトリムがなくて、すっきりしたデザインに見えますね。ただフリードクロススターはホイール形状がかっこよくて、パッと見、エクストレイルのエクストリマー X 専用デザインのホイールに似ている気がしました。オフロードに強そうなデザインですよね。ネット上のコメントを見るに、フリードエアーが好みという声が多いように感じられていて、実際に私もフリードエアーは可愛いデザインで良いなと感じています。これがフリードエアーの内装ですね。まずすごく主張が大きいのが中央にあるファブリックですよね。ファブリックのおかげで室内が温かみのある雰囲気になりますね。実は助手席側のファブリックは収納付きになっていて、ファブリックを下側から上に持ち上げて、収納扉を開くことができます。まあもちろんその場所は、箱ティッシュ入れになってますね。ただティッシュを取り出すために、結構な頻度で手で触ることになると思うので、その手の汚れがファブリックについてしまって、なかなか取れないみたいなことがないといいですね。助手席前の収納は、他にもトレイでやったり紙パックの四角い形状の飲み物も置けるようになってますね。その少し上を行くと A ピラーがありますが、ちょっと根元が太いようには感じましたね。この部分が枝分かれして窓になっている車もありますが、横幅も大きくて四角が多くなるので、慣れが必要かもしれませんね。インパネのセンターに関しては、スイッチが多めですけれども、一つ一つのスイッチが大きいので使いやすくなっている印象を受けました。よく観察してみると、ダイヤルがひっそりピアノブラックになっていたり、またフィニッシャーのピアノブラックになってますね。こういった細かなこだわりがフリードの上質さを高めているように感じます。シフトはレバー操作で調整するようになっていますが、程よい大きさで操作しやすそうな印象を受けますね。ちょっと拡大してみますね。ここに、電動パーキングブレーキ、オートホールドブレーキもついています。もうこれないと私運転できないですね。それぐらいすごく便利な機能だと思います。特にオートホールド機能を活用すると、停車してる最中にブレーキペダルを押しっぱなしにする必要がなくなるので、長距離運転していて足は腰の疲れ方が変わります。全然疲れなくなりますね。ステアリング周りなんですけども、ステアリングに関してはステッチがあり、縫製されているので、おそらく本革負けるのではないかと思います。この場所にひっそりメタリックの加色が入っているのもかっこいいですね。液晶メーターがちょっとちっちゃいのが残念ですね。シートはファブリック製のものになっていますね。シートは2色デザインになっていて、上を明るく下は暗くを意識したデザインですね。シートの配色に合わせて、周辺の内装カラーも、上は白く下は黒くなっていて、統一感のあるデザインですよね。これが3列目シートの外観です。この3列目シートはサイド側に持ち上げることができるようになっていて、ひっそりとですが、その持ち上げるための機構がいくつか見られますね。補助なしでシートを持ち上げると結構大変なので、ダンパーなどの補助装置があるかどうかは少し気になりました。クォーターガラスの周りを見てみると、妙な位置に内張りがくぼんでいますが、ここら辺に肘を置いて飲み物はここに置く感じですかね。せっかくの大きなクォーターガラスなのに注意書きの書かれたシールが貼られてるのはちょっと残念ですね。ワゴン車として、1列目と2列目のウォークスルー性は良いと感じます。
実際の寸法はわかんないですけども、大人でも停車中に移動できるだけのスペースを確保していますね。こちらが2列目ですが、格納式のサンシェードも設定されているのはいいですね。ただスマホの充電とかがどこでできるのかわからないですね。USB 端子やシーターの端子が見当たらなくて、AC 電源も見当たらないですね。逆に考えると、その分、本体価格が安いはずなので、運転手というかオーナーに優しい作りになっていると考えることもできそうですね。では、フリードエアの外装も見ていきたいと思います。今更ですがナンバープレートから、EHEV と書かれているので、ハイブリッドであることがわかりますね。この下側を見てほしいのですが、発電用のモーターと走行用のモーターがあって、エンジンで発電した電気を用いて走行するようですね。なので、走りは EV に近い走りになると思います。加速の応答性が良くて、ペダルを踏んだら、すぐにスピードが出るイメージですね。話はそれましたがフリードの外装を見てみると、フロント側はグリルがほとんど見えないですね。電気自動車と疑いたくなるような見た目で、ヘッドランプも先進的な感じがするので、これもまた電気自動車っぽさが伺えますね。サイドから見てみると、ホイールアーチトリムの代わりに、ボディをくぼませてタイヤを大きく見せていますね。またエンジンルームがコンパクトで、前方が見やすくなっていると思われます。給油口は、左側についていて、ドアハンドルよりもかなり下目についているのは特徴ですね。そして、ドアハンドル位置に合わせて、スーッとラインを伸ばしていますが、このおかげで、スライドドア特有のくぼみを一体感のあるデザインに見せていますね。ボディの分割線も無駄がなくて、すっきりしていますね。すごくシンプルなデザインで、素敵だと思います。ただ一方で、リアを見てみると、リアランプが横に少し大きくなっているので、テールゲートの横幅が少し狭くなっていることがわかります。見方を変えると、リアランプの先進的と言っていいのか、可愛らしいと言っていいのかわかりませんが、デザインを重視したリアになっていることが伺えます。今すごくシンプルではあるんですけれども、この画像からは、リアカメラが見当たらないですね。使用装備の諸原料を見てみたんですけれども、マルチビューカメラシステムは、装備できるグレードと付けられないグレードがあるみたいです。マルチビューカメラシステムが付けられるのは、AEV のフリードや EX で乗員6名に限られるようです。だからか、テールゲートのバックドアガラスが、かなり大きい作りになっていることが伺えませんかね。カメラがなくても、安全に後方を見るできるような作りになっているということですね。また一応、リアにソナーもついているので、近くに人が通ったり、障害物があった際は、警告音で知らせてくれます。若いファミリー向けの手頃な車と言えそうですね。まだ深くわかりませんが、余計なものがついていないので、お買い求めしやすいはずです。最後にクロススターの6人乗りなんですけれども、荷室がなんと上下2段に分かれた作りになっていました。これどういう風に使うかにもよるんですけども、物の出し入れはすごくしやすいと思いますね。ちょっとこの写真は極端かもしれないですけれども、DIY で2段使いする人って一定数いるので、需要ある構造だと思います。中央のボードがかなり厚みもあるので、純正でこの空間を使えるのは贅沢だなと思いますね。手前側と奥側で2枚のボードに分かれているので、必要に応じて手前のボードを取り外して、高さのあるものも収納できそうですね。いかがでしたでしょうか？今度実車を見に行って、フリードの良さが他にもありましたら共有していきたいと思います。それではまた。